2回5番マートン、開幕から不振が続いています。やっと出たという当たりは今シーズン254打席目で待望の1号ソロホームラン、先制します。先発メッセンジャーは4回同点とされ、なおもノーアウト満塁の場面、ここから粘ります。緩急をうまく使って得点を与えません。最後は150キロの速球、思い切り腕を振ったとピンチを切り抜けます。打線は5回2アウト2塁で上本、フルカウントから食らいついていったと勝ち越しのタイムリー。ゴメスも続きました。阪神が主力選手の活躍で2連勝です。阪神の和田監督はメッセンジャーが4回のピンチを1点でしのいでくれたことがその後の攻撃につながったと振り返っていました。